はい、皆さんこんにちは、ギシャと申します。本日は鎌倉殿の13人の最終回を予想しようという動画になります。まあ、ちょっとどういう動画なのかっていうことを説明させていただきますと、まあ、そのままなんですけれども、最終回を妄想して楽しんで予想していきましょうということでございまして、すでに私のチャンネル上で視聴者の皆様からも予想してくださいっていうことを呼びかけましたらですね、100人以上の方からも予想コメントいただきましたので、本日全部ちょっとね、量が多いんで紹介しきれないんですけど、38個かな、40個弱コメント紹介させていただきますので、まあ当てるための動画というよりもですね、まあ、外れてもニヤリとするぐらいの空気感でみんなで楽しんでいきましょうという動画になります。で、まあ、史実のネタバレも全面的に行いますので、史実のネタバレも食らいたくないという方はご視聴ならない方がよろしいかと思います。で、この動画アップしているの10月6日になっていると思うんですけども、撮影自体も10月6日の早朝にしておりますけれども、10月7日にですね、鎌倉殿の13人公式ガイドブック完結編というのが発売されまして、で、最終回の詳細までは書かれないと思うんですけど、大体どの辺が描かれるかっていうのはそこに乗っかってるはずなので、なのでもうこの10月6日に、ピンポイントで収録をしています。まあ、人によっては10月6日ね、本の入荷日なんで、もう午後には入手できる方いると思うんで、この動画アップしている時間でもすでにガイドブック ご覧になられる方もいらっしゃると思いますけれども、まあ一応ちょっとそのタイミングで、ギリギリでやっているという感じでございます。で、まあそのガイドブックでも多分ラストは詳細に明かされないと思いますので、今後も皆さんと妄想を楽しんでいければと思うんですが、一応この動画のコメント欄にもですね、極力そのガイドブックのネタバレに関したコメントの言及をお控えください。大体どの辺が描かれるかっていうのはね、もちろんガイドブックを見ると分かると思いますので、ラストカットまでは描かれてないと思いますけれども、その辺の、ちょっと線引きはそこでさせていただければと思います。ガイドブックの内容は書かないでください。それはまた別途完全ネタバレ OK の動画撮りますのでね、そちらの動画の方で、でもねこうでもねとお話しできればと思います。じゃあ早速お話し入っていければと思うんですけれども、この動画をもし私の YouTube 初視聴の方はですね、一応ちょっと私の YouTube の、取説がありますので、概要欄にも、記載しておりますので、もしよろしければご一読ください。まあ歴史チャンネルじゃなくてドラマチャンネルですよっていう形ですので、ドラマを楽しむ目的の方にご視聴いただければと思っております。じゃあそれではですね、本日全部で8つの項目に整理してみたんですけれども、まあ最終回を予想するというこの遊びですよね。遊びに対して、まあどこまで描かれるのかというような形でですね、まあ史実的な側面で整理していきますと、まあ実質的な北条義時のラスボスとして描かれる後鳥羽上皇、まあ朝廷と幕府との決戦となる承久の乱、その承久の乱の勝利っていうのが最短、そのここまで描くと、なんていうんだろうな、ポジティブに終わりますので、そこまでで終わるというような予想されている方もいらっしゃいますね。で、あとやっぱり多いというか、規定路線としては義時の最後が描かれるというところですね。で、もうちょっと先まで行くっていう考えとして、執権北条泰時まで描かれるんじゃないかという3代執権になりますのでね、そこまで描かれるんじゃないかっていうような説であるとか、なんならもっと先まで描かれて、もう何十年後何百年後かに振り返るみたいなものであるとかっていうような予想もございました。で、また死後の世界ですね、それこそ、義時が天国に旅立った後で、頼朝と話すとか、そういったような予想とかもございましたし、あとはリアルに死した人間が登場、生き霊ではありましたけれども、頼朝が暴走で、いざ鎌倉で鎌倉に向かおうとしてた時に、生き霊としての、後白河法出てたりしてたじゃないですか。だから、例えばですけれども、泰時が執権になった時に、義時が生き霊として、直接顔を見合わせなくても、ちょっとこう立っていて、死んだんだけども、例えば縁側に立っていて笑っているとか、そういったような、リアルに死した人間が登場するみたいな形で、こういった形でいろいろな、予想がありました。で、合わせて、じゃあラストカットは誰なんだろうと。ここ2年はですね、主人公で終わってるんですよ。去年は渋沢栄一で終わってます。一昨年は明智光秀で終わってるんですね。最後のもう一番最後に映る映像っていう意味なんですけれども、でこれ誰で終わりますかねっていうのを、私 YouTube のチャンネルで視聴者アンケート取らせていただいたところ、このような結果となりました。まあ義時、政子、泰時、三浦、義村、その他としたんですけれども、主人公の義時を差し置いて泰時がですね、1位でございましたね。まあ拮抗はしているんですけれども、まあこういう予想もあった上で、まあコメントも募集したらですね、まあニヤニヤするコメントがたくさん来ました。
で、それらのコメントは先ほど申し上げた通り、まあ、40個弱紹介させていただくんですけれども、まあ、まずはですね、ちょっと私の予想を、ぜひ聞いていただければと思います。同じ予想の方、たくさんいらっしゃいましたので、アーリンかな、三谷さんはそれを超えてくる可能性もあるので、予想というか、まあ、妄想ですね。こんな最後、良くないっすかみたいな感じで、じゃあちょっと整理させていただきましたので、ちょっとまず聞いてくださいね。ですね、まず、三谷さんは、今回のこの鎌倉殿の13人の、まあ、最終回のことについてですね、まあ、アガサ・クリスティのある作品を参考にしたというふうにおっしゃっていて、衝撃的なラストになるというふうにおっしゃっているんですね。今までにないラストになるというおっしゃっているんですけども、まず私、アガサ・クリスティの作品に関しては、それこそ誰もいなくなったであるとか、オリエント急行殺人事件であるとか、5冊読んだか読んでないかぐらいなんで、あんま知識が正直ないんですよね。なので、まあ、わからんと。オリエント急行を参考にしてますとか言われればわかるんですけど、どの作品かってことは三谷さん言及されてないので、まあ、ちょっと検証するのは無理だということもわからんというふうに割り切りました。で、今までね、ないラストっていうのは、多分そう来たかっていう驚きがありそうだなというふうに思いましたので、まあ、その上でこういろいろ考えたんですけれども、まあ、私職業病かもしれないですけども、ラストシーンを想像するとき、これ映画とかでもそうなんですけれども、どんな音楽がかかるんだろうっていう想像から入るんですね。で、ラストはなんだろうな、モヤモヤするラストをやってくることはまあないだろうというふうに考えたときに、一応去年も一昨年もラストって一応メインテーマ曲、そのオープニング映像で流れる曲で終わっているので、メインテーマ曲が最後にまあ普通にね、ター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 タってかかるか、もしくはなんとなくその私が想像するラストに合う曲はメインテーマよりもいざ鎌倉っていう曲なんですよ。まあこれなので、まあタイトルの通りで前半の方でかかっていた曲ですけれども、ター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 タってやつですね。まあすごいいいアップテンポなテンション上がる曲なので、この曲でラストシーンを妄想したところなんですが、どこで終わるかというと、北条泰時が、義時じゃないですよ、泰時が11人の評定衆を決まるところであると。で、11人の評定衆というのは、まあ、鎌倉殿を支えていく執権北条泰時と、あとはまあ連署と呼ばれる、まあ、サブですよね、としての北条時房ですね。そして以下11人の評定衆と、呼ばれるもので、合わせて13人で鎌倉殿を支えていきますっていうのが、これは北条、まあ、義時が死んだ後、まあ、政子、そして大江の広元とこう順番にね、こう大御所が亡くなっていっちゃうんですけど、その後でこういうのが制定されるんですよ。11人の評定衆なんですけれども、執権北条泰時、連署北条時房合わせると13人なんですよね。なので義時の死後、三代執権北条泰時が鎌倉殿の、これ次の鎌倉殿のね、藤原頼経という人物でございますけれども、藤原頼経に執権、連署、評定衆合わせて鎌倉殿の13人でございますと言って、鎌倉殿の13人というタイトルは、ね、頼朝の死後、頼家に仕えたとか、頼家と共に、まあ、祭り事を行った鎌倉殿の13人という意味と、この標準衆11人と泰時と時房を合わせた13人の鎌倉殿の13人のダブルミーニングであるというのがラストに描かれるというのが私の妄想です。私の妄想ではない、鎌倉殿の13人にございます。最後に鎌倉殿の13人って出たらテンション上がりませんか？テンション上がるじゃないですか。で、それをこのいざ鎌倉の曲でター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 タでこう今以上に凛々しくなったですね、泰時のね、こう毅然とした表情でのこれを見たいなというふうに思うんですよね。で、それをさっきその一騎両の後白河法の例出しましたけども、まあ、死んだ例ですけれども、天国から、まあ、義時がそれを笑顔で見守り、泰時の決意の顔で終わるという形ですね。なので、鎌倉殿の13人、ダブルミーニング説というのが私の妄想ですけれども、どうすかどうすかね、どうすかね、一応こんな感じです。まあでも、なんだろうね、これちょっと、同じ予想された方を巻き込んでしまって申し訳ないんですけれども、と予想している人は何十人といるので、三谷さんはこれをやってこないのかなと思ったりするんですけれども、まあ綺麗に終わりますよね。綺麗に終わりますし、まあ生き量として義時が出ていれば、やっぱりその、鎌倉殿の13人第38話とかでも、
義時は泰時に対して父の決意をね、あの知ってもらう、見てもらうって言った上で父のようになるなみたいなメッセージを発していたりするので、義時が生きた証っていうのは鎌倉がどうこうっていうその祭り事の成果っていうのはもちろんだけれども、やっぱり自分の息子に対して反面教師の側面含めてその DNA っていうのがちゃんと宿っていて、それが具現化されるっていうのが何よりも義時が生きた道だと思うんですね、私はね。なのでこれであれば主人公義時だけでも泰時で終わるっていうのは納得のいくラストなのではないかなというふうに思いました。でこのダブルミーニング説に関してなんですけれども、あの言及されている方がですね、何人もおりましたのでいくつか紹介させていただきます。はい、これだけダブルミーニングのサブ隊を連発しておいて、これはあの要は例えばですけれども、どの輪が一番わかりやすいかな、諦めの悪い男の回であるとかって、その諦めの悪い男って一人じゃなかったっていろんな意味がありましたよね。でオンベレブンビンバもいろんな人物のオンベレブンビンバっていうものがあったりとか、そのタイトルっていうのは毎回こう武士の鏡もそうですよね、畠山重忠だけじゃなくていろんな武士の鏡が描かれましたので、そういったタイトル、その毎回のタイトルの意味が複数の意味を持ち合わせているので、鎌倉殿の13人というメインタイトルがダブルミーニングでないはずがないので、最終回はそこを回収する気がしますと。執権泰時、連署時房、表情衆11人、鎌倉殿の13人再びみたいなというような予想ですね。ありがとうございます。はい、実は4代目鎌倉殿の 藤原の、頼経の13人だったと、ね、同じ予想ですね。ありがとうございます。はい、最終回で泰時と時房を入れた13人が鎌倉殿に仕える場面などが描かれるかと思いますというコメントですね。はい、次、4代目の鎌倉殿藤原の頼経が座る前に執権の泰時、連署の時房、そして三浦義村以下評定衆11人が揃って鎌倉殿を お支えするのは我ら13人にございますと頭を下げると。三谷幸喜はもともと舞台の演出家なので、演劇のカーテンコールみたいにメインキャストを次から次へと出していくの演出をするのではないかと思いました。ちょっとここはね、あのご自身もおっしゃってますけど、ちょっとすげえ人数なのでこんなにラストで出てくるとは思わない、まあないかもしれないですけども、でもありえますよね。その主要人物がバババって出てくる可能性というのはありえると思います。ありがとうございます。はい、執権泰時、連座、まあ連署ですね、連署時房、表情衆11人で新しい鎌倉殿の13人が誕生するだと思いますと。私も、最後はオープニング映像に、オープニング音楽によるカーテンコールの後タイトル回収だと思います。すなわち11人の表情衆、吉村も含まれる、これ史実上含まれてますのでね、に、執権泰時と連署時房を加えた13人、これが鎌倉殿の13人の本当の回収。はい、もう一つ、あと2つかな、読みますね。泰時が出てきた連署と、泰時が出てきて連署となった時房と13人の表情が出揃う、その中に三浦義村の姿があるという終了になる。鎌倉殿の13人とは泰時の13人であったと。もう一個紹介します。タイトルがずっと引っかかっている鎌倉殿の13人とは頼朝の死後に集まった13人ではなく、それをもとにできた泰時執権下での表情集なのではないかと。三谷大河は過去2作とも主人公の死で完となっているが、今作を変えてくると予想するということで、非常に私と同じ予想をされている方が多くて、トンチンカンではないのかなと思いました。私自身がね、あの非常になんか心強い部分もありますけれども、まあ外れたら外れたでみんなであの慰め合いましょうね、そこに関しては。でもまあ面白いですよね、やっぱりタイトルがね、その最初に紹介した毎回のサブタイトルが複数の意味を持ち合わせているっていう一つのそのなんつうのもう流れがあるんだったら、だって鎌倉殿の13人って、鎌倉殿と13人っていう回が1話あって、すぐに梶原景時がいなくなって、で中原の近吉もね京都行っちゃってみたいな感じで、13人揃ったの1話2話しかないわけなんですよね。なのにタイトル鎌倉殿の13人なんですよ。どうすかどうすかね。まあ、まだこう予想している人もいますよって形ですね。で、なんていうの、我々私と皆様視聴者はこの YouTube のチャンネルの視聴者ってまあ博識な方が多い、あのインテリな方が多いので、まあ11人の表情集ぐらい知ってるわって方が多分視聴者の中で半分ぐらいはいらっしゃると思うんですよね。だけどまあ一般視聴者までこう行った時に、まあそれを知らない人ってのは、まあ全然5割以上の視聴者知らないと思うんです。だから数字にすると500万人以上の人は知らないと思いますので、存じ上げないと思いますので、多分ですよ、と思いますので、それで鎌倉殿の13人とはこの13人であるって言ったら、おおっていう衝撃のラストでもあるのかなというふうに思いますよね。いかがでしょうか。はい、次行きましょう。アガサクリスティオマージュ説ですね、まあ、ちょっと読んでいきましょう。
ここすげえよ、ここね、あのインテリ視聴者大集合のゾーンでございます、はい、三谷さんのコラムだったか、最終回はかなり衝撃、今までこんな終わり方の大河ドラマはなかったはず、参考になったのはアガサ・クリスティのある作品、どうぞお楽しみとあったので、アガサ・クリスティのそして誰もいなくなったと、春にして君を離れなんじゃないかと、というような、予想ですね。ちょっと下もあの、非常になって説得力ある話なんですけど、ちょっと他の方も同じこと記載されているので、ちょっと新たにはしなかった。ちょっと次いきますね。徐々にいかないともうとんでもない長さの動画になっちゃいますね。今日は最終回はアガサ・クリスティの作品を参考に衝撃的なラストになると述べていました、ポアロ最後のボアロポアロポアロでいいかな、ポアロ最後の事件か、そして誰もいなくなったという作品を参考にしたのかな、ということですよね。はい、私のラストの予想ですが、三谷さんはアガサ・クリスティの作品を手本にしたとおっしゃっているので、死にゆく義時は幻想を見る、まるで走馬灯のように過去が、映し出される、鎌倉の原野を、原野という漢字あってる、もう私もちょっと最近漢字読み方恐怖症なんですけど、後ろに頼朝らしき女装の人物を乗せ駆け抜けるシーンかな、作品名は春にして君を離れと、あのこれはアガサ・クリスティの作品です。1個、ま、あの前でも紹介されていましたけれども、はい、ありがとうございます。はい、どんどんいきます。アガサ・クリスティのそして誰もいなくなったを参考にされたとしたら、オープニングの13体を使って1体壊れるたびに順番にいなくなっていくシーンをナレーション行くシーンをナレーションはアルキミコの大竹しのぶさんにやっていただけたら、なかなか怖いエンディングになるのではということで、ちょっとここはもちろんあの若干あのユーモア入ってますけれども、まあやっぱりそして誰もいなくなったっていうのをおっしゃってる方多いですね。あの今日ちょっと泣く泣くスライドからカットした方の中でも非常に多かったですね。はい、まだまだいきますよ。鎌倉殿と13人が遺体大広間に揃った13人の階層からの誰もいなくなった大広間のカットで終わり、頼朝死後の足立殿のあのシーンのイメージでということ。あ、誰もいなくなったですね。はい。この方もそして誰もいなくなったですね。アガサ・クリスティのそして誰もいなくなったのインディアン人形のようにどんどんオープニングの人形がいなくなって、最後に泰時が凛と立っているのがいいかなということですね。はい、他の方もおっしゃっていますが、アガサ・クリスティのそして誰もいなくなったのように誰もいない空間がラストシーンになると面白いですね。個人的には全く逆で、出演者皆さんが出てきてカーテンコールみたいにしてくれるのがいいなと思っていますということですね。はい、これまた別作品です。アガサ・クリスティのオリエント急行殺人事件のように義時にはみんなが皆が皆少しずつ恨みを持っていて怪しい企みをしていたんじゃないかな、因果応報でということで、オリエント急行殺人事件のネタバレぐらいはいいですか、ここでして。いいですよね、嫌な方はいいですよね、いいですよね、いいですよね全員犯人ね、全員犯人なわけなんですけれども、だからその義時のことをみんな恨んでいて、みんなで義時を殺しにかかったっていうようなことですよね。はい、義時の死はアガサ・クリスティ原作で三谷さん脚本で大泉洋主演の黒井戸殺しからの義時の服毒自殺と予想しますと。なるほどね。はい、クリスティだと、アクロイドかオリエントかなと思ったのですが、前回で何かあれば父をも断罪して、やめようというメッセージがあったので、義時も含めた主のオリエントと手ぬるいこと一切しない鎌倉殿っぽくていいなと。要は義時をみんなで容赦なくぶっ殺そうぜつってみんなで殺すというようなことですね。面白いと思いますね。はい、そして運慶が顔を直した仏様がどっかで出てくるのではという個人的に予想があるので、ラストカットは仏様にしてみようかな。義時は自分の意思で鎌倉という暴走列車を止めるために闇の底まで行くけれども、仏様のカットでそのシーンに救いがもたらされたらいいなということで、ちょっとまた運慶の話はまた別章で話しますけれども、この方は、アガサ・クリスティの話と運慶の話と両方していただいてます。ありがとうございます。はい、でこれアガサ・クリスティのまた別作品、 ABC 殺人事件になぞらえ、義時も政子も亡くなり、京にいる陸さんがいろはにほへとちりぬるを和歌に備え、なぞらえ、伊藤から始まり、時政、陸は私だわと一人一人思い出していく中で、義時と政子だけは完全無視で引き縄が乗り移ったかのように、面白いですねこれも。はい、でこの方のコメントめちゃめちゃ長かったんですけど、あの説得力は非常にあるものなのでご紹介なんですけど、ちょっと全文読んでほしいので、もしよろしければ予想動画ね上に貼っときますので、そのコメントね寄せていただいた動画上に貼りましたので、そちらでこの伊庭山様のコメント読んでいただければと思うんですけれども、アガサ・クリスティの作品だと、アクロイド殺し、オリエント急行殺人事件、そして誰もいなくなったカーテン、などが、可能性としてあるのではないかというようなことをおっしゃっていました。ただそして誰もいなくなったに関しては、そもそも13人の合議制自体が今どんどん人が減っている状態なんで、今やってるっちゃやっていると。
で、その上でカーテンに関しては探偵役が犯人で義時、鎌倉殿になぞられると義時が毒を盛られ具合が悪くなったとしたなら密かになると思いますが犯人探しが始まると、その犯人探しの陣頭指揮を取るのはおそらく政子ということで、さあ誰が殺したのみたいな話だったら最後面白いよねっていうようなコメントでした。ありがとうございます。はい、ミステリーやら戯曲やら、アガサクリスティの作品は250作品以上ありますと。この方のコメントがあったので私はアガサクリスティの検証するのを諦めました。だってもうやってないです。コメントもね、こんだけ悪式なコメントが来てるのでね。で、オイラの予想はアクロイド殺人事件、はい、語り部が犯人ですということでございますね。はい、アクロイド殺し、こちらでございますけれどもね。さあね、面白いですね。はい、もう一個だけ読みますね。そして誰もいなくなったカーテンあたりだと義時の死、大河田自死でないと思うが、己の、諸行を顧みての覚悟もし、例えば野枝の毒殺を知っていた、病を知っていたが放っておいたなどということで、まあ、有名どころから推察するとそうだろうということですね。すみません、これ赤にすればよかったんですけども、非常にこれ説得力があって、例えば、まあ、どっちを取るかっていうのはもうなんか五分五分なんですけど、わざわざアガサ・クリスティの作品を参考にしましたって言ってラストで最終回を迎えた後、最終回終わったと当然三谷さんのインタビューとか出てくると思うんですけども、アガサ・クリスティのこの作品ですよっていうふうに三谷さんが言った時に、知らんぞその作品って世の中の 99% の人が思うものだったらわざわざ言わない方がむしろいいじゃないですかっていうふうになると、そもそも三谷さんが今このタイミングでアガサ・クリスティに言及しているってことは有名な作品ではないかってことをこの方おっしゃっているんですよね。私もそうだなというふうには思いましたね。はい、まあ、だけど、まあ、作品が多いですし、私はそのさっき言ったあんまり読んでないので、皆さんのコメントを紹介することで、代弁していただいた感じですね。ありがとうございます。でね、これ運慶作の義時観音像説っていうのが非常に面白くて、コメント紹介するのは2個だけなんですけれども、多分ね他の動画にコメントいただいてたかなと思うんですけど、いくつかあったんですけど、ちょっと2つ紹介しますね。描かれるのは義時の死までで、死因は病死であると。ラストに登場するのは運慶、もしくは運慶の作った仏像。やっぱり運慶が義時のことを悪い顔して、なんだっけ、言ってたじゃないですか、その心の底からその闇落ちしてる顔じゃない、悪い顔してるけどいい顔だかっていうふうに言っていたので、それをその観音像に彫って、まあ、我々視聴者は分かってますけれども、義時はそれこそ今この歴史で語り継がれてきている義時って結構まあ暴君的なというか、なんか独裁者的、まあ、横暴な人物としての評価だけれども、やらざるを得ないってのが鎌倉殿の義時像なので、まあ、そのギャップみたいのを仏像で救うってことですよね。もう一人、運慶を作った義時像がラストカットかなと思いますということで、ありがとうございます。はい、で、野江さんはクローズアップするよねっていう説、まあ、義時毒殺説、もしくは伊賀氏の辺を描くっていう説ですけれども、まあ、野江さんが出ているので伊賀氏の辺は描くと思うと。義時の死因である歴史学者さんは、義時の死因ある歴史学者さんは過労死説を説いていましたが、これはドラマになりにくいですね。毒殺だとひねりがないようなと。でも野江さんを出してくる、うむふむふむということですよね。義時は3人目の奥さんに噂されている毒盛られ殺されるシナリオだと思いますと。泰時が再三にわたり忠告し、そこをなっている伏線回収だと。もし暗殺ならば できれば毒キノコで暗殺してほしいと。これはこの方のも面白いですね。義時は野江さんが殺す気はなく毒キノコを食べさせてしまい亡くなる。そこで頼朝さんも出てきたら面白いですということですよね。この方、ちょっと中略多くて恐縮なんですけども、キノコ唐突にしっかり出てくるキノコは毒殺の企てに使われるかも、未遂では。義時の死、きっと病死、こういう人は自殺はしないでしょうと。死んだはずの誰かが生きている、義時と弁慶が生きているのかとも思わせているがと。まあまあ、ここは多分ないとは思いますが、まあでも誰かが生きているっていうのはちょっと私もおおって思いましたね。これ注力しちゃったんですけど、千鶴丸生きてるんじゃないかっていうのがこの方のコメントで面白いなと思いました。で、御成敗式目はナレーションで説明という話ですね。で、義時は野江に毒殺されるんじゃないでしょうか。そのためにキノコが出てきたんだろうし、あれは完全に伏線だと思いますと。野江の人物像が、悪系なので彼女の暗躍やいかにですねと。義時が結構野江のことを信頼していますけれども、彼女なら徐々に義時に毒を仕込んでいくのもありかなというふうに、野江さんがやっぱり最終回でちょっと、暗躍するだろうっていうコメントも多かったですね。で、私もどっちかかなと思っていて、まず菊池凛子さんが
新垣結衣、堀田真由ときての菊池凛子で、菊池凛子さんが何も起こさないわけはないし、今の時点でまあまあ面白いので、まあ、何かしらしでかすだろうというふうに、まあ、伊賀の方と呼ばれる人物なので何かしらしでかすだろうなというふうには思います。ただなんだろうな、これ視聴者さんとも話したんですけれども、もう野江さんってすでに我々視聴者二面性がある人物っていうのが分かってるじゃないですか。二面性がある人物として分かっているっていうことは、これで毒殺してもやっぱり野江さんやりやがったって、それはそれで盛り上がるんですけれども、なんつうの、予想外の行動にはならないので、もしかしたら野江さんなんかやりかねない人物として描かれるけれども、毒を持ったのは別の人物だけれども、野江さんが毒殺の犯人として疑われたら面白いなって思ってるのが私のとしてちょっとなんか願望ですね。はい、どういかどうなりますかね。面白いですね。野江さん周りもちょっと注目かなと思いますよ。で、他にもたくさんコメントいただきましたので、それぞれ一つずつ完結しているコメントですけれども紹介させていただきます。はい、私が考えているラストはオープニング通り上級の乱ですと。当初5成敗式目まで行くと考えてましたが、和数からすると難しいと。雅子の演説は最高潮になり、御家人たちは一致団結し王と叫ぶ。そして雅子がドアップ、そしてラストは長澤まさみさんのナレーションと。上級の乱で幕府が圧勝した後、その後義時が亡くなったことを党を淡々と語ると。確かに考えとしてはありですね。その和数から逆算するっていう考え方ですよね。私の考えたラストは五成敗式目まで描かれていると思いますと。で、またオープニングのを実写化映像、最後にあのテーマ曲を聞きたいです。なのでラストカットは後鳥羽上皇と義時が対戦する実写が見たいですということですね。はい、ありがとうございます。はい、現実的に予想するとやはり最終回は義時の死までかなと思います。伊賀氏の変や五成敗式目あたりまで見てみたい気もするのですが、残りの話数を考えるとちょっと難しそうですしということですね。で、まあ、新選組が終わった後に、まあ、続編というか後日談として大和浩司さん演じる土方歳三の五稜郭が散るまでの話を、スペシャルドラマで放送されたことがありましたので、そういう手法もゼロではないよねっていう話ですね。ありがとうございます。オープニングのシルエットは全て実像としてカーテンコール、ぜひやってもらいたいです。面白いですね。はい、安時が御成敗式目発令するところがラストかなと思います。上総広常の生まれ変わり設定が活かせる気がします。その通りでございますね。ありがとうございます。政子の後ろ姿を見つめる安時から政子、誰もいない部屋、虚ろな表情で、これで良かったのでしょうか、これが鎌倉殿の目指した新しい世の中なのでしょうか、という、面白いですね。はい、で、あと2つかな、紹介するのは。はい、大河ドラマ主人公が亡くなった時点で終わりです。確かにこの2年はそうでしたね。まあまあ、明智光秀では亡くなってはないけれども、まあまあ、でも最後は一応そういう感じですよね。で、寝床で寝たままの義時を近しい人たちが取り囲んで最後を見とるというよくあるパターンで終わると予想しますと。はい、で、まあ、夢枕でね、頼朝が来たりとか、ちょっと中略しちゃったんですけど、上総広常にね、小四郎やりやがったなみたいな感じで言われるとかっていうことを、記されておりました。そしてこれ面白いですけれども、三浦義村に平六一緒に行こうって、三浦義澄が亡くなった時時政に言ったのと同じような形を見せるというような伏線回収してカンという、ありがとうございます。面白いですね。ラスト、最後は頼朝と義時が天国で語り合うのではないでしょうか。なるほど、面白いですね、このコメントも。はい、以上でございますね。すいません、だから半分ぐらいの方がご紹介できてないんですけれども、でもね、もうなんか私の YouTube のコメントなんて非常にマナーがいい方が多いので、その予想動画のコメント欄荒らした方一人もいなくて、そもそも嵐が多分私の動画って 5動画に1コメント来るか来ないかぐらいなのと、あとなんか毎回ね、毎回誹謗中傷する人はもうスパムに入っちゃってて自動で、だから表示されてないと思うんですけれども、ごめんなさいね、だって YouTube 側がスパムって認定してるんだからどうにもできないのよ、こっち側としてはね。だからそういうコメントとかもたまにあるんですけれども、非常にお行儀のいいコメントばっかりなので、もしよろしければそちらのコメント、今日抜粋できなかったものたくさんありますので、ぜひ読んでいろいろとにやりとしていただければと思います。で、まあ、冒頭でご案内した通り、まあ、この動画がアップしてるのは多分6日の18時に動画アップしてると思うんですけれども、多分私は毎回前日にネットで注文したガイドブックが届くので、多分動画アップしてる時点で私手元にガイドブック来てると思うんで、もう読み込んでると思うんですけれども、ちょっと1日で読み込んで動画撮れるか分かりませんけれども、読み込んだ上でなるほど今後こういう話かっていう雑談レベルの動画は、もし撮れたら金曜日とか土曜日あたりに収録してアップしたいなというふうには考えております。いやー、どうなりますかね。まあ、アガサ・クリスティのところに言及されてた方が多くんですけど、私がそこにこう知識というか想像が至らないので、私は一部の方を道連れにしますけれどもね、安時の13人説でございますけれども、さあ衝撃的なラストどういう意味なんでしょうか。
楽しみですね。多分ガイドブックが手元に来てもラストの一言一句まではわからないと思いますので、まあ、ガイドブック来た上でですね、引き続き皆さんといろんな予想であるとか解釈であるとか楽しんでいければと思います。今週末の日曜日は鎌倉殿の13人はお休みです。特番でございますので、まあ、特番終わった後で特番の感想雑談動画とか出すと思いますし、まあ、ガイドブック新しいの来ますので、ガイドブック読み込んだ上で、しばらく出してない人物誌とかを復活させていったりとかもやりますので、まあ、いろんな動画また再来週、来週、その今週末お休みの次、翌週、来週の動画までに動画いろいろと作っていければと思いますので、引き続き皆様、応援そして、ご視聴よろしくお願いいたします。はい、本日は以上となります。ご視聴いただきましてありがとうございました。それでは。